これなんかちっちゃない？これ帽子入ってなくなったの？あんたキッズ買ってきたよ。これ絶対キッズじゃない？頭全然入ってないんだけど。自分の部分かわいいけどさ、トナカイとかさ、え、なんで風にこっち渡してきたの？もうサンタ半分で出ねんけど、頭かわいい男やもん。さよな、マリンパッパです。はい、今日の企画はルーレットで決めた金額クリスマスプレゼント交換。毎年今金額を決めてクリスマスプレゼント交換をしてるんやけど、まあ、毎回毎回その同じ感じやったら面白くないやんか。ということで、まなちゃん大好きルーレットで出た金額のクリスマスプレゼント交換をしていこうと思います。これでもさ結構来てんで、あのルーレット系してくださいみたいな、みんな好きになっちゃう。みんなあれやろ、苦しんでる姿好きなんやろ。なあ、そうやな、ドエスやな、そうっぽい、そうっぽいわ、うん、やろう、なあ。そっち系の人もめっちゃ多いな。でも結構来るよな、くるくるくるやんな。なんか最近さこういうルーレット系やってなかったやんか、くじ引きとかな、くじ引きとかルーレット系やってなかったんやけど、めちゃめちゃ来るから、せっかくやしクリスマス久しぶりにやりましょうか。じゃあ欲しいもん買いにやったらええねん、わかる。ええやん別に。いや欲しくないもんでも買ってるからさ、使ってないやつがあるから今だにほんまにマジ無駄かねこれ。それはそう、でもそれがあのゲームやから。まあ、あ、そんな感じでね、ちょっと早速金額を決めていきましょう。はい、じゃあマジ可愛くいくな、金額せっかくクリスマスだから楽しく平和に行こう。なんかもうリスク背負わないとさ、背負わんでいい。そんなお前に背負わんでいい。楽しくいこう。でもさ、やっぱ見てくれてる人からしたら リスク背負ってるからこそ面白いわけ。見てくれてる人はマナちゃんの笑顔だけを見たい。苦しんでる姿なんか見たはない。大丈夫大丈夫、基本マナメクリスマンから、あのたわしのカバー使ってないやんけ全然。あのたわし見たい目見てるやろ普通に。いやでもほんま見てくれてる人からしたらね、マジでそういうのが多分面白いわけ。そんなんさ1000円2000円3000円4000円でやっても多分なんか刺激がないんだよ。そう、刺激じゃないわけ。だから今回の上限30万でいこうと思います。いやこれはほんまにあお互いね、まだもうリスク背負うんやから背負っていこう。久しぶりやし、ちょっとねあの作るのはもうこんな感じやねんけど、いいかな、いいよな、わかるわかる。30、25、20、15、15、1、1000、どっちからいきますか。はい、お願いします。え、やっぱ先ってお願いします。いや、先行くわ。先行きます。30出てください。ここにバンって出します。お願いします。よろしくお願いします。お願い、まあ、いい。でもさ1万円当たっただけでも十分ちゃう。1000円もあんねんから。1000円で1万円。じゃあいいですか。
1万円やんな。1万円あかん、ほんまに涙出てきそう。ちょっと待って、めっちゃ心臓がゴーゴー言ってる。ほんまに怖い、ほんまに怖い。待って、なんかまなみ30とか引きそう。ちょっと待って、ほんまに怖いわ。ちょっと待って、 OK、 いいよいいよ。じゃあ行きます。まあこういうことやねんな。ちょっと一回作戦会議しよう。日頃の行いがいいからさ、ごめんな。いや、ちょっとお買い物行ってこようと思います。やばいねんけど。マジでマジでほんまにキモいねんけど、無理、マジで無理。やばない、ちょっと見て。はい、マミはシャネル買ってもらいました。アグです。適当やで。アグ、違う違う違う、アグめちゃめちゃいいやん。たくさんやばない。じゃあちょっと紹介していこうと思います。僕から行こうか。せやなそっちの方が安いし。せやな。はい、どうぞ。ちょっと待って、これちょっと出す前に言わせてほしい。1万円ちょっとかわいそうだったからさ。これちょ1万3000円していいやん。ちょっといいかなと思って、あの3000円ちょっと多めに出してあげました。ちょっとかわいそうやったからさ。さすがにそんなにでもさ、鬼みたいなことはしたくなかったから。うん、アグです。はい、ちょっとどんな感じやめろって。アグです。ちゃうね。なんで、でも結構似合ってたで、可愛かったよ。知ってる。ダツダツダツじゃ、うわうわ、そ、あ、あ、あ、そ、か、かんないかんない、はい、じゃーん。素敵人が、いやマジで可愛くない、見て。ありがとう。イヤーカフ、ありがとう。ちょっとつけてみや。うん、使う使う。マジ可愛いんやって。こんな感じで、なんかグーちゃんっぽいみたいな。うん、めっちゃグーっぽいかも。なにいいな。ちょっと一回つけてみて、はい、ほら、めっちゃ可愛くない。 OK。 でも見たらわかるやん。もういい、何、イヤーカフ似合って、なんかそんなやろ。かわいい。1万3000円でした。はい。次、ちょっと行こうか。次行くか。ちょっと熱いわ、脱ぐわ。しかもさ、これあんた欲しかったやつやろ。めっちゃいいやん。ずっと欲しかったんけど、これシャネルに毎回行ってもないですみたいな、ないですってずっと言われてん。でちょっとだけ見させてほしいって言って行ったら、まさかのラスト行って、ラスト1点でありました。いいですか、じゃあ。パッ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 。バケモンや、バケモン。ほんまにな、なんそのシャネルさんにその下垢言いますよ。じゃーん、めっちゃ可愛くない、マフラー。20倍やで、これ普通に。やばいこれ。ちょっとさ、もう暗なってきてるからさ、見えにくいんだけど、こんな感じ。え、かわいい。
かさ、こんな感じでもつけてもいいよね。かわいい、そっちもいい買い物できたな。あんたがな、あんたがいい買い物だよ。自分の欲しいもんやろ。大事に使う。自分の欲しいもんやろ。うじふうさ、もう何買っていいか分からへんくてさ、まなみが選んでくれてん。あんた絶対適当に選んだよ。なあ、適当ちゃうやん、かわいいよ。見て、少年やん。少年じゃない、かわいい少年やん。髪の毛さ、長かったりしてかわいいで。いや、全然かわいいよ。つけるか、風、これつけるよ。いや、似合ってんだよ、今の服とかにも全然。うん、こんな感じ。うん、似合ってる、似合ってる。はい、そんな感じでルーレットでクリスマスプレゼント交換でした。てか、暗いな。いや、悩みすぎよ。終わります。バイバーイ。